今回の A 列車で以降始まる観光計画は、赤字超特急パート5でございます。前回は、バスの新路線に伴い、神社を作ってみましたが観光名所にならずでした。北の方にも炭鉱を作って、石炭輸送予定です。あとは株で資金増やす方法しかがございません。今回はどうなることやら。では、ゆっくりしていってね。2年目の10月になりました。さて、どうしたものか。子会社たくさん建てるしかないわよ。でもな、子会社たくさん建てると、固定資産税が多くなるし、借金返済ではなくなるぞ。このマップ、無理じゃね？資金を増やすためには、株と資材をこまめにやるしかなかろう。炭鉱ができたので、北と東に石炭を輸送しましょう。資源の売買契約見ると、北と東の隣町、欲しがってるもんな。ところで石炭って、発電所以外に何に使ってるの？他は、あれだろう、何かの道具のエネルギーとか。まあ、昔は、石油の代わりに石炭で、車のエネルギーに使用してたみたいね。また、呼び出しだ。あら、気になる女性とは玲子さんだったのね。他のマップでも、玲子さんに構ってたな、栄養のおじさん。私から見たら、栄養のおじさん、いい男なんだけどね。告白タイムか。おごってもらえるんだから、玲子さん一緒に行けばいいのに。ばあちゃんみたいだなぁと思って。ばあちゃんですか？この男は、器用なのか不器用なのか、わからん。話の済んだことですし、業務妨害なので、あなたとっとと帰ってよ。レイコさん、待ってくださいよ。まあ、あの型破りなレイコさんは、恋愛ドラマ向きではないわね。いやいや、栄養のおじさんが不器用なんだって。もう一つ寝ると、お正月、お正月には餅食べて、こたつで丸くなりましょう。餅じゃないだろう、タコあげてだろう。そんなわけで、マリサお年玉ちょうだいよ。お年玉だな。え？マリサ？これが本当の、お、と、し、だ、まわら？明けましておめでとうございます。今年の景気予想は、後退傾向だ。今年も不景気なのね。株なんとか売って、ここまで来たわね。一旦、借金返した方がいいんじゃないか？何を言ってんの？よもぎ駅から来た隣町と路線つなげるわよ。ああ、もう知らん。私は忠告したからな。人を増やして、利益を出すのよ、マリサ。線路が南北つなげたら、鉄道車両を増やすわよ。霊夢の金対策暴走がまた始まった。それでも、利益優先にするなんて、白霊神社の巫女かね。さっさと作って、資金増やすわよ。後悔するなよ、お前。というわけで、鉄道総延長40キロになりました。その後、鉄道は南北とつなげました。鉄道総延長50キロ達成しました。そしたら、よもぎ駅から北隣町の間に、鉄道に駅を3つ作りましょう。鉄道車両2台購入だな。金余裕に出たら、新車をどんどん購入よ。なあ、ここでやめた方がいいんじゃないか。借金返済しなくてもいいわよ。また呼び出し食らっちょるな。レイコばあちゃん事件の続きかしらう。ははは、栄養のおじさん悩んでるわ。相談といえばレイコさんのことね。そうだな、ばあちゃんみたいは困惑するわ。わかるわ、好きな人の前だと、緊張して言葉がうまく出なくなるわ。来ました、お邪魔娘、天草さん。勘がいいわね、この子。この女たらし。しょうがないわよ、栄養のおじさん、魅力あるんでしょ。玲子さん怒ったでしょう。さすが、株を上げる社員は、優秀だわ。はい、余計不安です。さて、今期2年目の決算が来ました。気になる税金は、一体いくらになるでしょうか？株をやってもあんま儲からないわね。黒字決算だが、霊夢原因わかってるよな？鉄道作ったのが原因だと言いたいんでしょ。大丈夫よ、2年連続黒字だし、あとは株式公開できるわよ。それができるといいなぁ。マリサ？まあ、残りの3年は借金を返すことに、集中しような。
それでは、貸借対照表を見てみましょう。黒字なのに利益がないのは、霊夢のせいだからな。ちゃんと返すわよ。今回の税金は、19億7433万円だ。資金20億しかないのに、ますます生活していけないわ。税金払って、それからのこと考えような。残金が、2611万円になりました。はい、ほんと、申し訳ございませんでした。仕方ないから、どうでもいい株を売って資金の足しにするんだ。はい、増やしますから、経理部長さん怒らないで。そして、お前が言ってた株式公開してみるか？そうね、あとはそれにかけるしかないわ。あれ？できない？なんで？貸借対照表見た通り、まず利益剰余金がマイナス197億8417万円で、株式公開するには、利益剰余金が20億以上必要ということで。うわぁ、やったわ。今回も無駄なことばかりしたので、まとめはありません。ご視聴ありがとうございました。